果たす約束がある。引けはしねえ。慌てるんじゃねえ。生き残る奴は生き残る。振り払ってやるぜ。肩にしがみついた悪夢を。なぜ負けてまで戦うか俺が竜だからさ。おっと。言ったはずだぜ。理由はないと。 ふー、うん。愛も変わらぬ立ち筋だぜ。俺もあんたもまだまだ途中。オッケーあの日もこんな空回りだった。まあいい。息きがけの打ちんだ。それがダメなら、あんたを潰すまで。幕を下ろすぜ 竜の完全勝利でなだったらそのパーリーに乗らせてもらうか。諦めるほど追い詰められてもいないんでね。どうしたまだカードはあるんだろうまあな。負け戦が一番の薬ってやつだ。悪いね。こっちに隙間が見えただけのことだ。 さて、いつまでもつか保証はしねえがな。やれやれ。厄介な男のお出ましだぜ。今のそいつは石橋をも叩き割るぜ。これにてリミットだ。さ、どうするおめえら賑やかに応援してやれ 忘れもしねえ、あの日の出来事いいのかそれは俺が一番嫌う手だ。待ってたぜ。いい面構えになったじゃねえか。ま、小十郎は喜ぶだろうがな。ようやくのおいでか。遅刻が過ぎるぜ。いい戦じゃねえか。竜の刃は落雷と同じだ。 守りに入ったらしまいだぜ。先は一人で進めと、そういうのか。言ってみろ。あんたが許せないことは何だラストワンこれでしまいにするか。一瞬だ。それで全ての肩がつけ。 そろそろ本気出してくれよ。つまらねえだろ。ラストステージで待っている。あんたに覚えがなくても俺にはある。それで十分だろ。あんた、腹の減った野良犬のようだぜ。油断しすぎじゃねえかわかるさ。俺はあいつをそう見ている。 何か分けやりってやつか。あんたは何を噛み締めている俺は誰かに従う気はねえ。決めようぜ。どちらが黒で、どちらが白か。ああ、わかっている。十分すぎるほどに。な。 勝っても負けても恨みなしだ。何あんたの腕がなまっちゃいないか確かめに来ただけのことだ。いい暇つぶしにはなりそうだが。挑発しに来たとは、親切な話だな。天下を狙う二人の見合いだ。俺を壊そうとしても無駄だぜ。 なぜならとっくに壊れてるんでね。お前は俺の決定に従えないのか一歩向こうに傾いた。なら引き戻すだけだ。OK ーー。花から油断なんかしちゃいねえ。天をかける龍その道に曇りはねえ。分かった。立派にやっているじゃねえか、三代目。 ほら、自分を抑える自信がねえ。時代に乗り損ねた愚か者か。果たしてどっちかなあいにくだが、俺もあんたが嫌いでね汗た婦人で迎えてくれるなよ。逆境がどうした竜は滝を登る者だ。ふー、うん。で、 なんだその誓いとは死に落ちた ?No! 降りてきたのさ。まあな。耳には届いている。そろそろ後悔がやってくる時間だぜ。互いに成長した証、見せようじゃねえか。はっあんたも見かけによって鈍い男だな。 It's one n i c s dragon! <laughs> いつにもまして素直じゃねえが残念ながら、その雷は俺じゃねえ。相手に不足なし、だ。I can't lose!